素敵なところに連れてっていただけると、はいはい、お聞きしたんですが、もうすでに。そうですね。結構素敵な、はい、後ろに見えるのが、岩手山ですね。皆さん、はい、素敵ないですね。いや、しかし、いい天気ですね。いや昨日まで雨だったんだよね。昨日までの雨が。いやー、道場プロレスの土日、雨でしたからね。はい、ここから30分ぐらい行ったところに、はい、鏡沼っていうところがあって、はい、そこが通称ドラゴンアイって呼ばれる、まあ、5月の中旬から6月の上旬にかけて現れる、この竜の目のような沼があるんですよ。はい、今からそこに行きますんで。はい。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。行くぞ行くぞおいわたけわたけわたけこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。もうさっきの、さっきのオープニングからそんなに車走らせてないんですが、気温がぐっと下がりましたね。はい。かすかに雨が、はい、もう白くて寒がっております。白くて前が見えませんが、はい、ここからちょっと遊歩道を歩いて、はい、15分ほど歩きます。はい、それでは行きましょうか。行きましょう。はい、これはちょっと予想外でしたね。予想外、予想外でしたね。もう見えない見えない。この撮れてるのかどうかもわからない、もう真っ白すぎて、まあ、白すぎて。現地コーディネーターの川村さんもびっくりの。突然車も現れるよね、これ。道の駅道場プロレス観戦集合場所でもおなじみ、大釜駅から徒歩8分、大型駐車場完備、岩寿山東林寺。みんな大丈夫か？大丈夫か？なかなか大丈夫かな？なかなか想像とは違う。まだあるぞ。辛いよ暑いです。暑い。まだ大きくなる。
ドラゴンアイ到着しました。おお、ここがついに、はい、はい。ご覧ください。これがドラゴンアイです。まだね、はい、これ 100% 完成形じゃないんですけども。はい。まあ、6月の上旬ぐらいになると、はい、真ん中に目が開くんですよね。ほう。はい、そうなると本当にあの竜の目みたいになるんで、はい。はい、しかもこの見れるのが5月中旬から6月の上旬だけこれが現れるんですよね。ほう。これが自然の神秘。ほう。はい。どうも、アース24です。アースですね。素敵な景色をありがとうございます、はい、全然映ってるのか確認はできませんが霧がかかって、はい、まあでも実際の目で見ていただきたいですね。やっぱこれはそうですね、はい、百聞は一見にしかずとね、うん、いうことでしょうか。百聞は一見に24、百聞は一見に24 富士と初バスツアーを、あ、そうですね、はい、コロナが明けてたら、はい、組みたいですね、はい、またこの旅番組も、はい、やっていきたいですね。ドラゴンアイどうですか。めちゃめちゃ苦労して来た甲斐があるぐらい心も浄化されるような綺麗さです。取れてるのかな。真っ白で、真っ白で確認ができない。知らない間に誰かを傷つけてませんか？ファッション、ファッション、ファッション、ファッションセンター藤田。
もうやめてねえねえ、あんまり綺麗じゃないからね。車を立てに